あの日飾らない君に惚れた、噛み合わない時に切れた、埋もれてた格好でまた肩寄せ語らおう。今も君への愛が溢れて、心がいくつあろうと足りない、そんな気持ちでいるんだ。慣れていると寂しいのに暖かいのはなぜだろう。